詩の朗読っていうのはあんまり他の人も聞いていないと思いますので、詩語りという形でやってるので、ベンさんの詩はね、詩語りにならないんですよ。それはなぜかと私考えていてね、なんとかな、魂のがなんと希望とか平和とか祈りのに行く場合というのは詩の朗読と違った、また語りと違うんですよね。語りというのはあくまで命の深さとかな、ある意味で地獄とかそういうこと方が語りやすいんですよ。皆さんの詩は一部にそういうことのちらちらと見えるんだけど、そこのとこあんまり今回の詩では奥さんのこととかに書いてもそこちょっとワンポイントとして置いてるだけで、それじゃなくて魂のやっぱり上層とか好きとかそっちに行ってるもんでちょっと語りにくいんですけど語らせていただきます。風の峠と風の旅二編。風の峠、遠く見えるのがあれが峠。そんな歳月の季節を見たことはないか。振り抜くと風の峠が見える。越えなければならなかったもの、もしも夢の谷が深くあったならば、自然の風にさらされながら峠は越えねばならぬ。あなたには峠が見えますか。振り抜くと望めるもの、困難から自然に変容するもの。峠を越えた人の声は静かな微笑みを生むもの。それは成長を促す風の声かもしれん。あなたに峠があったならば、それは透明な時の空に沈んでいる。過ごした日々の以降ように抱かれたそれは旅の蘇生であったのかもしれぬ。水が落差を流れるように委ねてそれは抱擁を生まねばならぬ。峠の時は見ないか。生まれ変わって祈りを覚えた山の頂。深い空間から風が吹いてくるなら、人は常に生まれ変われるものだと風の小玉は教えてくれるのであった。出会いと別れが時の定めに見えれば、人は常に幸の微笑みに気づくもの。霞が日光に晴れ、月は夜に満月をたたえ、宇宙の静かな営みの中で人もまた自然の申し子なのだと知れば、生命は人の結びつきの中で幸を知る。旅人は常に祈りを沈めるものだ。霞がかかった空の向こうに峠を見ないか。風の峠が自然に呼んでる。
呼び込んでいる。自覚が常に正常ならば、峠を越える人の声はどこか優しげな。いずれまた越えねばならぬ峠がある。あるいはまた現在が峠の道なのかもしれぬ。旅の雨風は絶えねばならぬ。やがて空は晴れて霞が消えても、人生で越えてきた峠、また峠、生まれ変わって歩行の足を進めよう。児玉は深い谷から響いてくる。それを再生の糧とすれば、下に暮れる時も忘却となって救われる。いつしか見た愛の鳥でも、峠を越える支えとなってしぐれの寂しさを鎮めてくれるものだ。人よ、風はどこにあるのか。峠を登り峠を下る強戦の中に、いつしか時の花となって共に歩む時の目覚めにあるのではないか。風が峠に吹くならば、大地は自然の産声を生み、雲の流れのように風を生きねばならぬ。旅は峠を越えるものである。分け入っても青い山、分け入っても青い山。まだ見えぬ山の彼方に尋ねるものがあるとすれば、それは青い峠の道であるかもしれぬ。人を慈しみ慰め、自らは旅の奥地へと進むその果てに、何の希望の霞は見えるのか。風の峠がある。困難な時の流れに深い谷も見える。谷水を汲んで未来に生かそう。埋め尽くせぬ谷の空白もある。だが踏みしめる大地に根を下ろせば、時の償いも果たされる。祈りを信じて旅を果たす祈願に燃えれば、時はおのずと夢の産声を上げる。登る道、下る道、そこに自然の風に吹かれれば、夕景もまた帰り道だと、朝の光もまた昇る道だと、夜の眠りから覚めた時の頂が振り向く峠として見えるのであった。風よ、歩行のぬかるみも是非もない。時の空白を生んだ峠が見える。それもまた使用の時だと知れば、登る山はまだまだ続く。幾多の悲嘆など越えてきた。そしてこれからも峠を越える。友連れが見える限り山はた山を越える。人よ、幸を願え。波乱のような部屋の中で
振り向き風の音を越えてきたあるいは超えていく希望を抱くのであった。これが風の旅です。もう一遍風の旅って、上野さんも風が好きで、私も風って言葉、風って言葉にいろんな意味があるんですけど、一つの自然というあれで考えてもらえればいいと思います。人は風の旅人、天空の精霊に見守られて果てる島で生きる旅人、巡礼者、希望の星をどこに見つけよう。流れる川に鎮魂の祈りを込めて奇跡のような命を生きる旅人、何を求めているのだろう。未明の空に朝霧の道もしぐれの坂道も越えて望む空の青さ、天空を舞う精霊に生きてあることの幸を知る。人は風を生きる旅人、日々の営みに淡い夢を携えて無垢な笑みに銃を願って生きる願望を空に見上げる旅人、そこには精霊たちの記憶も姫そかに漂う。明けの空に出向く風の旅人、ご覧、光が緑に差している。行き交う人もまた旅人なり、行き交う人もまた旅人なり、開墾も苦しみも笑顔に宿って日がが暮れるまで生を営む。深いしじまは安息を願うだろう。共に生きる喜びを生むように努めよ。旅が宿命ならば空は宇宙だ。精霊たちの舞踏が降りてくるならば、日の祈りをもってそれを迎えよう。人は遠い道を歩く旅人、風が天空に舞い地上に落ちる。風のままの行く末を旅としてみれば、生き去った人たち、誕生する夢の木、訪ねる道化が風となって夢を追う。生きることは困難だ。地上の谷もある。山また山の道を越えるのが人生ならば、自然の道を知って覚悟して常に深い青空を望むことだ。縁起は最高の至上の命である。風のままに生きることができれば幸いである。そして風となって生きよ。それが旅人の宿命ならば、追う者は追って風の緑の風に吹かれて野に出よう。ご覧、あれが太陽の光、空の神である。生まれ出る希望のために呼び声が未来からするのであった。人は遠い道の憧れを望む旅人。光は常に人を優しくさせる。そして
命の根源を照らし出すもの、指すもの、宇宙の摂理に目を閉じれば、静かな歌声となっておのたに届く。風の旅人は精霊の慰めとなって、その道を、はるか遠い道を果てるまでここを続けるだろう。風の旅人、峠を越えて谷水の無限を飲めば宿命に気づくこと、そのことのために風が教える道を望み託して生きよう。あなたは風の旅人、眩しい光を浴びて遠い道のあたりを行くあなたは旅人。遠い道のあたりを行くあなたは旅人。これが風の。はい。